さて今日は新しいインスタ 360X3 を使った360度カメラを駆使した Vlog を撮ってきたので、まあ、こんな感じで360度カメラを Vlog で使ったら面白いんじゃないとか、サブカメラとして結構便利なんじゃみたいなね、そういった魅力をお伝えできればなと思います。それでは、本編をどうぞ。はい、皆さんどうもこんにちは、オクサートでございます。今日はですねこれですよ、じゃじゃん、インスタ 360X3、 まあ今日発表された新しい360度カメラ、これをね試していきたいなと思います。皆さんにねちょっとねご紹介してなかったんですけど、ちょっとこれうちの弟子です。はい、よろしくお願いします、はい、うちの弟子がいるんで、はい、この弟子とリコさんと3人でね360度カメラ、いろいろと面白い機能があるので、まあそれをちょっとねいろいろ駆使して遊んでいこうかなと思います。では行きましょう。リコさん、両画面撮れるから、レンズが前と後ろついてるから、向こうも撮れてこっちも撮れてるから、それを画面上にこう水平分割して、あのあっちとこっち見せるとか、はいはい、縦分割でもいいし、これ1回で撮れる。 YouTube に便利、撮影とかに慣れてない人が、はい、まあ Vlog カムとして使うっていうのは、はい、まあ、結構ありだと思う。後からいくらでもそのフレーミングとかやり直せるし、もう本当あの気にしないでただ単にポンと置いとくとか、はい、まあ、持っとくだけで OK なんで、まあ、そういう使い方がね、まあ、意外と一番使われるんじゃない。狭っ、怖い怖い。というわけで吉祥寺にやってきました。はい、ちょっと、まあ、公園もあるんで、これも試していきましょうか、このインビシブルスティック長っ思ったより長いな、これ。まあこんなもんだ、ね、うん、こんな感じでちょっと歩いていきましょうか。で今回あの動画の音声なんですけど、あのアクションカメラ全般に言えることなんですけど、まあウィンドガードがないので結構ね風の音をこんな感じでビルの風があの拾っちゃうんですよね。なので今回は音声は外部収録してます。吉祥寺まで来ましたけど、うん、お腹すいた、はい、お腹すいた、お腹すいた、お腹すきました。なんか食べたい、先に飯、うん、マジか。ちょっとこうおしゃれカフェの、おしゃれカフェサンドイッチとかコーヒーとか、そんな来たんだじゃあいきなり休憩しますか。やってないね。でも下にもなんかある。下にふわふわかき氷ある。おお、いいじゃないですか。かわいい。外でいいなら。丸ごとジンジャーエール。ピンクレモンスカッシュ。このイラストもかわいいな。私はビールかな。私ね、じゃあほうじ茶ラテ。ほうじ茶ラテ。君どうすんの？コーラ。コーラ？え、あんのコーラ？取り扱いがないですね。コーラないですよ。絶対あるって自信があって。あるわけね。コーラあるのマクドナルドぐらい。ビール、早速ビールゲット。いきなりビール、暑いからね。君何にしたの？わ、かわいい、見て。何した？女の子とアヒル。ちょっと似てない？帽子キャップかぶっててさ、私とって。今日のスタイルにちょっと似てる。ほうじ茶ラテ、いいじゃん。なんか座るか。暑い。いやいいね、昼から外で飲むビールは。いやこれってあれだよね、インスタ360の動画だよね。バンバンビール飲んでるのいいのよ。い
や、ありがたいね、運転手がいるから。運転手じゃないんだけど、そうそう、運転手、あそこにいる弟子が運転してくれる。そう、ここ、こういう時に、まあ、今こうカメラをここに置いてるじゃないですか。で、あそこにいるね、弟子がとかって言った時に、多分今画面がここでくるってひっくり返ってそのうちあいつこなれてくるんだろうな成長じゃないあ、ちっちゃい、うん、あ、潜った。ほら、今あいの人は振り向いたり振り向く必要がない、振り向く必要がないんですよ。ビール飲めるもう360度の威力ですね、これが、うん、あ、美味しい。はい、じゃあね、ちょっとね、まあ、遊んでばっかりじゃなくてこいつの紹介もしていこうと思うんですけど、アップグレードされた点については、まあ、2つあるんですけど、大きくは。で、1つはセンサーサイズがハーフインチになったんで、まあ、前よりも暗所性能に関して言うと、まあ、若干向上したかなっていう感じはするんですけど、ただちょっと前にインスタ360RS の1インチ版の360度カメラが出たじゃないですか。あれに比べちゃうと、まあ、その暗所性能みたいなところでいくと、まあ、若干劣るかなって気はするんですけど、ただね、あっちはまあセンサーのサイズが倍っていうことで、まあ、多分ね、値段もこれの倍ぐらいの、確か12万ぐらいするのかな。こっちはあの、まあ、お手頃な価格、多分ね、僕もちょっとこの時点では値段知らないんですけど、この前のモデルが5、6万だったと思うんで、多分そのぐらいの価格なんじゃないかな。で、もう一つがあのね、このね、センサー、まあ、前に比べてだいぶこう大きくなったんですよね。片側のカメラだけ使って単純にね、アクションカムとして使えるんで、まあ、いわゆるこんな感じで、そう、まあ、普通のカメラっぽくも使えるようになったんですよ。なので、まあ、こういう撮影の仕方をするときは、まあ、これだけ大きい液晶っていうのはすごいね、見やすいかなと思います。普通の Vlog だけでもせっかくのこのね、インスタ 360X3 の、まあ、ポテンシャルを引き出せないので、あのね、僕もね、今まであんまりやったことなかったんですけど、インスタ360はこうやってね、アプリからあの、まあ、編集ラボっていうのがあって、まあ、なんかちょっと面白動画、面白クリップが、まあ、撮れるということなんで、これを、やっていきたいと思うんですけど、これちょっとじゃんけんで負けた方がやる、うん、いやー、これは勝ちたいななかなかあのあれですよ、あの、うん、進撃の巨人みたいになるやつとかもどういうこと本当一発勝負ある。うん、分かった。いくよ、せーの、最初はグー、じゃんけんぽい、アイコでしょ、いや嘘でしょイエス俺やんのこれ、いや、きついって。やったー、俺やんのか。お願いします。じゃあちょっと選んでよ、こんな感じ。どれやんのか。じゃあね、じゃあね、どうしようかな。ちょっとリコさんが選んでるんで、皆さん完成はこちらになります。これきついってめっちゃ面白いじゃん。かわいい。ちょっともう一回やろうよ。かわいい。お前もやれって。すごい嫌がってじゃあじゃんけん、じゃあ後編にじゃんけんな。最初はグー、じゃんけんぽ。嘘。やった。やった。すごい、これはすごい奇跡起きたね。いやー、いや、これ何の申し合わせでないからってやったぜ。マジで綺麗に決まったな、今の。いやー、やったね、弟子やったね、弟子さあ、じゃあ次、分かった、次のやつじゃあ選んで違うやつか、次のやつ選んでください。あ、やばいやばいやばい。すごい長
グイーンになってるよ、これ。あれに乗っていきますよ。あれに乗りましょうか。前一回乗ったよね。乗ったね。乗ったよね。動画じゃないか。最初の頃の動画に出てる。ああ、そっか。そうだそうだ。じゃあ懐かしのちょっとあれにチャレンジしていきますか、もう一回。行きましょう。暑いな。サイクルスマン。ありがとうございます。ではどうぞお乗りください。はい、で。おーおーおー怖い。ちょっと気持ちいいね。気持ちいいね。心なしか風が、うん、風がこう冷たい気がするよね。気がするよね。いやーいいじゃん。後ろどこか。あそこにいた。乗ってく。もうちょっと寄せてください。もうちょっと寄せろ。どこに左に来てください。弟子がすごい慌てて右往左往してる。かわいそう。弟子が右往左往。足が死ぬ。よいしょ。お、軽くなった。やばいやばいやばい。ああ、疲れた。はい、というわけでね、今回このインスタ 360X3 を使って遊んできたんですけど、いやーやっぱね楽しいですね。まあミラーレス一眼と比べちゃうと、まあもちろんね画質っていうところはまあ負けちゃう部分は当然あるんですけれども、でもこのミラーレスカメラではまあ撮ることが難しい映像っていうのもこいつだったらね簡単に撮れちゃうっていうのが、やっぱ今回ね編集してても特にね使い勝手がいいなと思いました。こうやってカメラを挟んで、まあリコさんとこう向かい合って喋ってたシーンなんかあるじゃないですか。あれなんかは編集ソフトでまあ僕の方だけを向いている動画とリコさんの方だけを向いている動画っていうのをまあ2回書き出して、あんな感じでね画面分割してまあやってるんですけれども、このミラーレスカメラでやろうと思ったらまあ2台揃えるか、まあもしくは1人ずつ1回1回やるしかないんで、最高の画質っていうことにまあこだわらないんであれば正直すごく使い勝手がいいです。あの今回すべての機能をまあ僕も試せたわけじゃないし、ちょっとねまあいろんな細かいスペックを紹介しきれなかったんですけれども、気になるという方はぜひね公式サイトの方をチェックしていただければなというふうに思います。はい、というわけで、本日の動画は以上となります。どうもご視聴ありがとうございました。ピース。